札幌ドームには大観衆が詰めかけています。北海道日本ハムファイターズ対東京ヤクルトスワローズのゲームです。解説は小宮山悟さん、赤星憲広さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。小宮山さんは現役時代数多くのバッターと対戦されたわけですが、苦手なバッターのタイプというのはあったんですか？いや、基本的にバットを持ってフルスイングする人みんな嫌いでした。そうですか。やはり当たれば飛ぶというね、威圧感があるからでしょうかね。打順は9番鶴岡。このチャンスをものにして勢いをつければまだまだ分かりませんよね。さあ、どんどん点を返していきたいところ。まず最初のボールを決めていきました。インサイド落ちました。打ち上げた。キャッチャーが構えます。ファールグラウンドで掴んでワンアウトです。打順はトップに帰って西川。先ほどの打席はレフトフライに倒れています。ワンアウトになっています。結局ランナーそのままです。さて赤星さん、この西川対左ピッチャーはどうなんでしょう？そうですね、左ピッチャーを苦手にしているということはないと思いますね。そうですか。見逃し。このチャンスで手が出ませんでした。三振です。ツーアウトになりました。まっすぐから入りました。インサイド落ちました。ファールゾーン切れそうです。わずかに右に切れました。ファールボール。ツーストライクです。打ちました。これもファウル。赤星さん、バッターの太田、左ピッチャーとの相性はどう？打ちました。これはどうか。この打球は落ちそうだ。最後はライトフライ。掴んで3アウトです。ランナー出ましたがファイターズ得点はありませんでした。6回終了、5対0、ヤクルトスワローズがリードしています。相手ピッチャーの前に手も足も出ず完封負けを喫しました。日本ハムファイターズは屈辱の黒星となりました。小宮山さん、投打ともに内容の良くない試合と残念ながらなってしまいました。ご覧になっていかがですか？でもそんなに言うほど悲観することもないのかなというような感じはしますけど。そうですか。まあ、そのあたりね、明日からの修正回復に期待したいと思います。勝ったヤクルトスワローズ、大きな今日は勝利になりました。一方のファイターズですが、痛い敗戦となってしまいました。ご覧のように今日のゲームはファイターズ敗れてしまいました。今日の解説は小宮山悟さん、赤星憲広さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。このあたりで札幌ドームから失礼いたします。本日は最後までご観戦いただきまして誠にありがとうございました。どちら様もお忘れ物、落とし物のございませんよう、お足元にお気をつけてお帰りくださいませ。